おっと。あら、また。はい。ロッ。お、ビンゴだ。いやー、会ってて何よりだぜ。どちら様？僕の声を聞いてはヨナだよ。ヨナ、天才。よっ。なんだ君か。っておい、どうして君がこの番号を知ってるんだ？誰からなんだ？え？まったくあの子は。それで何のようなハッキングの腕をじ…それなんだけどさ、ちょっと僕からの…何？まあ正確にはティオの助け、一応あのな、プライベートな話だったらさすがに断らせてもらうぞ。まあプラ報酬はたん…俺たちは遊撃士じゃない。直接そうした報酬を受け取るつもりはないんだが。わかった。何だったの？ああ。なるほど。た、しかも。でもとりあえず、私の。いや、別にそんな格というか、どうして彼は？おそらく悔しい。おととい、土地ゲーの対戦で徹底的に負かしたばかりですから。その、あの、基本とにかく私としても。そうだな。
ーし上げていこうぜ。はい、俺の番だな。えっ、まだまだいける。よく来たじゃん。私の助けが欲しい。いや、実はさ、ハッキングの手伝いをあんたにしてほしいんだ。帰ります。ちょ、どうしていきなり帰ろうと。そりゃ当たり前だろ。たくふざけ、いきなり犯罪を手伝う。だから別に今のところは犯罪。それに企業ちょっと厄介な相手の尻尾をつかむってだけの話さ。厄介な相手？あ、食いついたな。あのさ、とりあえず話だけでも聞いてくんねえかな。あんたも絶対に今日。わかりました。ただしポムットで20。本当にやられた。キティ？可愛らしい名前だけど、本当にそんなハッカーがいるのか？嘘
嘘言っても仕方ねえだろ。初めてそいつと遭遇したのは半年くらい前のことだったな。いくつかの会社にハッキングしてたら突然な、その時にこっちを小バカにするようにキティ、それ以来たまにこっちの仕事にちょっかいかけてくるんだよ。